新世界アフィリエイトの魅力っていくつかあって、通信講座形式で自分のペースに合わせて進められたり、時代の流れに合わせて教材自体が進化していったり、と、他の教材にはない魅力がいくつかあるんだけど、俺が一番興味を持ったのは、自分らしい発信を推奨しているところ。俺自身いろんな人のメルマガを読ませてもらってるけど、どれも内容が似たり寄ったりで、どれが誰のメルマガなのかっていうのがわからなくなってくる。アフィリエイトとはとか、SEO を強化するためにはとか、効率よくリスト取りするためにはとか、ネットビジネスを始めたばかりの超初心者の時は、確かにためになる部分もあった。でも、そういうのってちょっとググればすぐにわかるし、その人のメルマガじゃなければならないというわけではない。にもかかわらず、多くのアフィリエイターが似たような、発信しかしていないというのが今の現状。なんて言いながら自分自身も初めてメルマガを始めた頃は、そんな内容しか書けなかったわけなんだが、笑い。そういう現状に布石を投じたのがミンティアし、そんなありふれた内容を発信するんじゃなくて、もっと自分にしかできない発信をしていこうっていうのが、新世界アフィリエイトで提案されていること。新世界アフィリエイトというよりも、ミンティア氏の最たる主張といったところか。でも、自分らしい発信をしようといきなり言われたところで、テンプレ思考で生きてきた自分のような人間は、とはいうものの何を発信すればいいのやら、ってなってしまうもの。そんな悩みを解決してくれたのが新世界アフィリエイトだったわけだ。新世界アフィリエイトの中では、神話の法則を元にしたストーリー構築の解説をしてくれるわけなんだが、これが俺にとっては非常に画期的な内容だった。新世界アフィリエイトで学んだ内容をもとに、ワンピースなどに神話の法則を置き換えたりして、どうしてここでこういう展開になっているのか、どうしてこの場面がこれほど感動するのか、どうしてこういうキャラクター設定なのか、そんなことを考えながら見る中でどんどんミンティア氏の解説する、内容を理解することができるようになっていった。この自分で考える作業というのが非常に大切で、これをしないことには新世界アフィリエイトの内容を理解することはできないと言っても過言ではない。でも、こういったことを漫画などに置き換えて、解説してくれる教材なんてのは、今まで存在しなかったのではないだろうか。勉強嫌いの自分のような人間は、こういう解説をしてくれるというのが、非常にありがたかった。新世界アフィリエイトのセミナーを受講してからは、ドラマを見たり、小説を読んだり、漫画を読んだりするときに、こういう考える作業をすることができるようになった。要は、自分の生活する中の全てから、学ぶことができるようになったし、これが非常に大きな恩恵だった。ミンティア氏に出会ってなかったら、新世界アフィリエイトに出会ってなかったら、こんな自分にはなれなかったと思うから、自分らしい発信をというと最初は、難しく感じてしまうかもしれないけれど、そのための準備作業については、ミンティア氏が詳細に解説してくれている。ぜひともその内容をもとに、それぞれがそれぞれのビジネスを展開していけるような業界になればいいなぁ、なんてこっそりと思ったりしている。